お疲れ様です。今日は、ウィンドミル、A トラックス、エアーについて超簡単な基礎的な動かし方、説明していこうと思います。はい、ほぼ口頭になるかな。ウィンドミルっていうのは基本的には体のねじれ、ね、まあ、ウィンドミル系ですね。今言ったウィンドミル系で、ウィンドミル系は体のねじれを使ってやっているので、まあ、体がまっすぐになって回ってるってことはちょっと難しいんですよね。まあ、ウィンドミルだったら、まあ、摩擦が少なければまあ、無理やり回ったりとか多分できると思うんですけど、基本的にはねじりが必要になります。はい、覚えておいてください。で、ねじりが必要となるんですが、はい、どうやってねじっていくかっていうやり方ですね。基本的にはまずチェアから始めるとしたら、やっぱ俺動くわ体がねじれます。下半身がねじれます。下半身が、チェアからスタートしたら、まず上半身よりも上半身を押さえてます。上半身を押さえて、上半身が回らないようにして、下半身がねじれています。はい、でそこから背中に入りますよね。でまだ下半身ねじれている状態です。でこのまま下半身がどんどん先行でいくんですけど、よいしょ。でこのまま下半身が今こっちここら辺にありますね。下半身がここら辺にあるの でそれを今度は追い越すように、上半身が取ると。はい、これがウィンドミルの基礎的な考え方になります。なのでまずはチェアからスタートした場合は下半身先行で、そしてここで背中から入ってきてキャッチするときに、よ、上半身先行となります。これを毎回追い越し合って、ウィンドミルはできていると思ってください。ウィンドミル系はです、すいません。はい、で以上のことがパワームーブを考える上での基礎的な、なんていうの、考え方、そうですね、ロジックというか、はい、ウィンドミルの基礎ですね。ウィンドミル系の、はい、ということでここら辺はすごく大事にして、ぜひパワームーブをやっていただきたいと思います。今日は本当に動画はこれだけなんですが、皆さん改めてどうでしょうか。あ、そういえばそういうこと考えてなかったとか、この例えば2つやるじゃないですか、追い越し追い越されみたいな、これを妨げているような動作をしていませんか、うん、とか、例えば今だったらこう背中からこうやっていく、ここでこうやってこうやっていくときに下半身先行じゃないですか。今下半身先行で、どうやったら上半身が先行でいけるかっていう工夫だったり考え方が必要なんですよ。その中で前回もあったチューインとかはまさに、キャッチするときに上半身を先行させるためのやり方だったりするんですよね。で下半身を先行させるやり方とかで、今度はパワームーブの応用になってくるとどういう考え方があるかっていうのが非常に今後重要になってくるんではないでしょうか。なのでそうすれば、実際に現存のレッスンでもオンラインレッスンでも、お話しするときにめちゃくちゃ会話がレベル高いですよね。ウィンドミルってさみたいな、上半身先行じゃんみたいな話したら、はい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 みたいな感じができるじゃないですか。で、下半身先行じゃんとか言っても、あ、そっか、俺下半身先行しなかったみたいな、一からこの話をする必要はないですよね。なので基礎を知っておくことで結構いろんなパワームーブに応用できるんではないかなと思って今日はお話しさせていただきました。改めてです。改めて、なんだ知ってるよみたいな人いると思うんですが、改めて意識してみましょう。ということで今日は上半身下半身のお話でした。ここ多分続くと思います。いろんなパワームーブ、どこで上半身先行下半身先行になってるかっていうのをね、今度は僕の音声付きで、解説していこうと思います。今週はそんな感じでした。皆さんまずこれ見てから次の動画見てください。お疲れした。ちょっとサムネ作ろうサムネ、これねじり、はい